前のやつがちょっと盛り上がりすぎて。ああ、わかるです。あれはちょっと進んだだけみたいな感じだった。流れてます。あ、ラジオはまだですよ。あ、またですよね。はい、20秒です。あ、ステビちゃんに聞かせて。これ。もう耳が違う方に。オープニングが10秒ぐらい流れた後。あ、音楽。そうしました。はい、3秒前です。はい、マイクもユーストで音入ってますので。はい。すごい聞こえる。これ聞こえる。なんでもうハート。ユーストリームに入ってるって。Hello everyone, how are you? みんな慣れてないな。ママヒロの時間です。今日の1時間、私、モナさんの弟子でパーソナリティの池間とアシスタントのリコにお付き合いください。今年のママヒロは鳥年にちなんで運を取り込む、知識を取り込むを総合テーマに、各分野のスペシャリストが 2,3 ヶ月交代で番組をお届けしていきます。そして2月と3月は沖縄警察署少年課から池間がパーソナリティを、リコがアシスタントを務めます。よろしくお願いします。このプログラムはですね、子育て真っ最中の新米ママさんやパパさん、これからママになるパパになる皆様やベテランの主婦の皆様への情報提供の場として放送しております。ご意見やご感想のある方はfm792@fm-nirai.jp までメッセージをよろしくお願いします。ラジオをお聞きの皆様へのミュージックブレイクはビリー・ジョエルの CD からピアノマンをお届けしていきます。映像をご覧の皆様にはゲストと私たちのおしゃべりにお付き合いください。さて、バイバー。たくさんいますね、子供たちが。さて、今日は生活安全課のキーチさんと比嘉さんをゲストにお迎えして安全な街づくりをテーマにいろいろとトークしていきます。まあ、舌を噛んだり至らない点もあるとは思いますが、リスナーの皆さんの温かい目で見ていただき、最後までお付き合いください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、まず最初に生活安全課の千葉の喜一と比嘉良孝でございます。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。はい、まずですね、沖縄警察署の生活安全課の業務の内容について教えていきたいと思います。はい、私が勤務する生活安全課は生活安全係、保安係と、私が勤めている安全な街づくり推進係に分かれ業務を行っております。はい、生活安全係の業務は主に DV、ドメスティックバイオレンスですね、とストーカー、風俗営業等の許可申請の、許認可業務、はい、で保安係の業務は主に刑法にかからない、犯罪を取り締まっています。はい、で最後に私の係の安全な街づくり推進係の業務は、犯罪を起こりにくい社会づくりや、防犯対策を行っております。なるほど。ちょっと生活安全課はやっぱ特別法を扱う業務が多くて、何でも的な何でも屋的な存在になってますね。はい、その通りです。ちょっと上がっておりますから緊張してます。刑法はですね、主に刑事課が、少年法は主に少年課が、道路交通法は主に交通課が取り扱います。はい、生活安全課は軽犯罪法、銃刀法、ストーカー規制法、風俗営業等の規制及び適正化等に関する法律、保護関係、許認可関係など多種にわたります。はい、はい、吉さんの業務の内容は主にどんなものがありますか？はい、私の業務内容はですね、犯罪が起こりにくい社会づくりや防犯対策なんですけども、はい、犯罪情報などの広報や
防犯などの教育を行って、地域住民が犯罪に巻き込まれないように防犯に対する意識の向上を図ることが私の業務です。素晴らしい、はい、安全は検挙と防犯の両輪が必要ですよね、はい、その片側を担っているということですね、はい、あれですね、じゃあ君の肩にかかっていると言っても過言じゃないかなそうですね、もう自分の肩に重い荷物が乗っておりますそこで自分もやってるんですが、このもう一人の比嘉義孝もさすが比嘉義孝もいろいろ業務をやってるので、ちょっとそうですね、義孝の普段やっていることをですね、音楽を聴いてるだけじゃなくて何をやってるのかをちょろっと話してもらいましょうかお願いします。お願いします、説明します、はい、僕たちはですね、青色回転灯というのを点灯させてですね、うん、沖縄署管内を防犯パトロールを行って、地域住民に注意喚起をしたり、自治会に行って挨拶をしながら、今後もよろしくお願いしますと、防犯協力してくださいということをやっております。以上です。ありがとうございます。吉高が言ったようにですね、地域のボランティアの方々や関係機関の連携があってこそ、防犯につながれます。で、そうですね、なので皆さん今後も地域の安全安心のためにご協力よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、吉さん、生活安全課の業務内容はよくわかりました。ありがとうございます。ありがとうございます。リスナーの皆様は現在の犯罪情勢も気になるところではないでしょうか。その通りですね、では、現在沖縄警察署管内の、犯罪情勢をお伝えします。はい、現在沖縄警察署管内での犯罪情勢は、平成28年12月末現在1120件の刑法犯を認知しており、昨年、平成27年12月末と比較して233件の減少をしています、はい、認知した犯罪の約7割が窃盗、つまり、泥棒、盗るの犯罪となっております。なるほどですね、はい、昨年と比較してですよ、まあ、刑法犯が約230件減少しているということは、治安が良くなったと考えてよろしいんでしょうか。はい、全体的に見ると件数が減っているので、そう思うかもしれませんが、しかし犯罪別に見ると増加した犯罪もあります。お、全体の約7割が窃盗犯と言いましたが、はい、今年12月末で空き巣が去年に比べて7件増加しているほか、店舗や公共施設等を中心に自転車等、はい、オートバイ等が多く発生していてですね、はい、万引きの発生も多い状態となっております。やはりあれですかね、万引きの発生は少年が多いですか。はい、少年による万引きは多いですね、しかし、最近では高齢者による万引きが少年と同じくらいの割合で発生しています。その要因としてですね、精神障害の一種である窃盗症が挙げられます。窃盗症、はい、これはですね、盗む行為が、はい、盗んだ時のですね、緊張感を味わってですね、成功時に解放感、満足感を得るためにやってますね。窃盗の対象物や窃盗の成果に対しては関心がなくて、一般にはほとんど、価値がないものでも盗むことがあります。盗んだものはですね、捨てたり、使ってないまま隠したりですね、友達とか他人にですね、渡したり、稀なんですけど現場へ返却する場合もあります。窃盗症は認知症やうつ病を患っている方に多いので、高齢者による万引きが多くなっているのが、この窃盗症が原因となっていますね。窃盗症ですか、はい、なるほど、まあ、私たち少年課もですね、万引きは犯罪の入り口として、まあ、少年たちには指導しています。一昔前はですね、まあ、だいぶ前なんですけど、食べるために万引きをしております。まあ、そういうのがありました。ただしかし、まあ、時代が進むにつれてですよ、やっぱり先ほど言ったようにこのスリルとか、まあ